戦闘配置。こちら司令部、我々の輸送船団が拿捕された。敵を攻撃し輸送船団を奪還せよ。敵発見。遠方に敵艦を確認。奴らは敵の前衛だ。撃破せよ。了解。敵船団を捜索中。待機中です。敵駆逐艦発見。敵巡洋艦を発見。警告、船上に火災を確認。対応完了しました。北西に敵艦艇を発見。輸送船団を発見した。追撃する敵を撃破せよ。こちら司令部、大規模な敵艦隊と遭遇。支援を要請する。了解。航空機を支援に向かわせた。5分後に到着予定。
敵巡洋艦を撃沈。戦場に火災を確認。対応完了しました。戦場に火災を確認。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。敵戦艦を撃沈。敵巡洋艦を撃沈。敵巡洋艦の撃沈を確認。全艦に次ぐ味方輸送船団の撤退を援護せよ。対応完了しました。
戦場に火災を確認。対応完了しました。